はい、セルビアっていう遠い国で日本の、こうい関してのイベントを開かれていることがすごく日本人として嬉しいですっていう、とても珍しいとは思います。カレーメグダンとか、昨日行った何でしたっけ、通り、名前何でしたっけ、スカダリア通りとかを、見えて、食べ物もすごく美味しくって僕は満喫しました。歴史もある国なんで古い建物とかああいう城とかもありますし、新しいポップカルチャーとかアニメとかコミックって言われるようなものも古いものと新しいもの両方ある国なので、行ってみるとすごく楽しい国だとは思います。